むむむ、そんなに顔をしかめて、どうしたんだ、霊夢？あ、マリサちょうどいいところに来たわね。親戚から羊羹を一本もらったから食べやすいように一口サイズに切ってるんだけど、包丁がまっすぐ入らなくて、綺麗な直方体を作れないの。それでそんな顔してたのか。綺麗な直方体で思い出したが、完全直方体、という未だに存在するかわかっていない面白い図形があるぞ。中二心をくすぐる名前ね。まあ響きはかっこいいよな。完全直方体は、辺と対角線がすべて自然数の直方体なんだぜ。結構シンプルな定義なのね。そんな直方体なんていくらでもありそうだわ。そう思うだろ？でも未だに数学者を悩ませる超難問なんだぜ。そこまで言われたら、とても気になってきたわ。どんな問題なのか、詳しく教えてちょうだい。では今回は完全直方体について解説をしていこう。よろしく頼むわ。それで、辺と対角線が全て自然数の直方体って、どんな感じなのかしら？もう少し具体的に説明すると、全ての面の辺と対角線、そして立体対角線が、全て自然数の直方体のことなんだ。むむむ、ちょっとよくわからないわ。確かに言葉で説明するとややこしいから、図で説明することとしよう。お願いします。この図を見てくれ。直方体を構成する3つの辺を A、B、C、3つの面の対角線を D、E、F とする。また、この直方体を斜めに横切る対角線を G としよう。完全直方体では、この A から G の全てが自然数にならなければならないんだ。ちなみに、直方体の中を斜めに横切る対角線 G を立体対角線、っていうぞ。一つの頂点から反対側の頂点を結ぶ線のことを立体対角線っていうのね。完全直方体のイメージもつかめたわ。でも、これのどこに難しい要素があるのかしら？未解決問題になるほど難解な問題とは思えないわ。確かに概念はとっても単純だよな。でも、実際に解こうとすると、見た目よりもはるかに難問なんだぜ。そうなのね、もっと詳しく知りたいわ。まあ、いきなり立体空間を考えるのは難しいから。まずは一つの面だけを切り取った長方形について考えてから、徐々に概念を拡大して、完全直方体について考えるとしよう。それなら理解しやすそうだわ。まずは長方形の場合だな。すべての辺と対角線が自然数の長方形を考えよう。この図で、A、B、C がすべて自然数になればいいのね。そういうことだな。例えば A が4、B が6の時、対角線 C はいくつになる？三平方の定理を使うと A の2乗プラス B の2乗イコール C の2乗だから、4の2乗プラス6の2乗イコール C の2乗は16プラス36イコール C の2乗。52イコール C の2乗だから、C イコール2ルート13ね。斜辺が無理数になってしまったわ。そうだな、つまり2辺が4と6の長方形は、すべての辺と対角線が自然数、という条件を満たしていないことになるんだ。なるほどね。逆に言うと、すべての辺と対角線が自然数、の長方形を作るには、3辺が自然数の直角三角形を2つ組み合わせればいいんだぜ。なるほど、3辺が自然数の直角三角形を1つ見つけて、それと合同な三角形をくっつければいいわけね。そういうことだな。ちなみに、3辺が自然数の直角三角形を、ピタゴラスの三角形、って言うぞ。ピタゴラスの三角形？確か三平方の定理を発見した数学者の名前だったわよね。ああそうだ、よく覚えているな、霊夢。ちなみに、直角三角形において、三辺が自然数になる数字の組み合わせをピタゴラス数と言うんだぜ。ピタゴラス数？聞いたことある気がするけど、どんな組み合わせがあったっけ？有名なのは、3、4、5とか、5、12、13とかの組み合わせだな。なるほど、確かに3の2乗プラス4の2乗イコール5の2乗も、5の2乗プラス12の2乗イコール13の2乗も成り立つわね。その通りだ。例えば3辺の長さがそれぞれ3、4、5のピタゴラスの三角形を2つ組み合わせて、長方形を作ってみよう。2つの辺が3、4で、対角線が5ということだな。なるほど、これなら辺と対角線が全て自然数、の長方形を作れるわね。ピタゴラスの三角形を2つくっつけるだけなら簡単だわ。お、その調子だ。では次に、この概念を立体に拡張してみよう。オイラーのレンガ、について解説をする。オイラーのレンガ？誰のレンガなのかしら？オイラーのレンガ、だな。オイラーっていうのは、1700年代に活躍した数学者、レオンハルト・オイラーのことなんだぜ。数学者の名前だったのね、オイラーのレンガ。って、どんなレンガなの？レンガという名称で知られているが、実際には全ての面の辺と対角線が自然数である直方体、のことなんだ。この図を見てくれ。直方体における3つの辺 A、B、C と、3つの面の対角線 D、E、F が全て自然数の時、この直方体をオイラーのレンガ、と呼ぶんだ。あれ、それを完全直方体って言うんじゃなかったっけ？いや、完全直方体になるためには立体対角線も自然数、というもう一つの条件を満たさなければならないんだ。立体対角線って、一つの頂点から反対側の頂点を結ぶ、対角線 G のことだったわよね。なるほど、じゃあオイラーのレンガは完全直方体の一歩手前の図形ってことね。そんな感じだな。でもこれって、さっき作ったすべての辺と対角線が自然数、の長方形を、組み合わせるだけじゃダメなのかしら？
お、いい質問だな、霊夢。さっき考えた、2辺が3、4で、対角線が5の長方形を組み合わせるとどうなる？こんな感じかしら？そうだな、この時、この赤の対角線 D の長さはいくつだ？2辺が4の正方形だから、対角線は4ルート2かしら。直角二等辺三角形の辺の比は1対1対ルート2だったわよね。その通りだ。この場合、対角線 D が無理数になってしまうから、オイラーの連座の条件を満たすことができないんだ。なるほど、ピタゴラスの三角形を組み合わせるだけだと、対角線が無理数になってしまう可能性があるのね。そう考えると、オイラーの連座を作れる数字の組み合わせを見つけるのは意外と難しそうね。そうなんだ。でも、実はすでにオイラーの連座の条件を満たす解は発見されているんだぜ。そのうち最も小さいものは、A、B、C イコール44、117、240なんだ。そんな数字、よく見つけられたものね。本当に全て自然数になるのかしら？もちろんなるぞ。すごいわ、他にも解は見つかってるの？ああ、代表的な解をいくつか紹介しよう。図に示したように、A、B、C イコール240、252、275や、A、B、C イコール85、132、720などの組み合わせが発見されているぞ。たくさん見つかっているのね。そうなんだ。オイラーの連座についての理解が深まったところで、いよいよ完全直方体について説明するぜ。待っていました。よろしくお願いします。完全直方体の条件は、オイラーの連座の条件に、立体対角線が自然数、という条件を加えたものだったわよね。その通りだ。未解決って言ってたけど、オイラーの連座の解はすでに見つかっているんでしょう？完全直方体についても、頑張れば解を見つけられそうじゃない？私が適当に数字を組み合わせて発見しちゃおうかしら。お、ぜひとも頑張ってみてくれ。と言いたいところだが、そんなに甘いもんじゃないんだぜ。実はこの問題、相当長い間未解決なんだ。相当長い時間って、どれくらい？この問題が提唱された正確な時代は分かっていないんだが、オイラーが活躍した1700年代から議論が重ねられてきたと考えると、ざっと300年以上は未解決ということになる。300年、途方に暮れそうな時間ね。相当長い時間だよな。300年もの時間をかけて、歴代の数学者たちが様々な数字を組み合わせてきたんだが、未だに完全直方体の条件を満たす組み合わせは見つかっていないんだ。ちなみに、10の12乗までの数字の組み合わせでは完全直方体は作れないことがわかっているんだぜ。10の12乗、120が12個ってことは、1乗まで計算済みってことね。そういうことだな。なるほど、1兆まで計算しても見つけられなかったなら、完全直方体なんて存在しないんじゃないのかしら？そう、そこがこの問題のミソなんだ。実は1兆より大きい自然数で完全直方体を作れるかどうかは、未だに証明されていないんだ。なるほど、だから未解決問題というわけね。そういうことだ。ただ、完全直方体が存在するかどうかは確かに未解決なんだが、300年間もの研究の積み重ねて、いくつかわかっていることがあるんだ。300年を通じて少しずつ解明されているわけね。どんなことがわかっているの？例えば12本の辺のうち、最小辺は 2.5×10 の13乗よりも大きくならなければならない。ということがわかっているんだ。つまり、一番短い辺でも25兆よりは大きいということだな。25兆、凄まじい数字ね。他にも、立体対角線は 9×10 の15乗よりも、大きくなければならない、ということもわかっているんだぜ。こちらは、9000兆よりも大きいということだな。そんなことがすでに解明されているのね。数字が大きすぎてあんまりイメージできないわ。確かに、日常生活では使わない数字だよな。ところで、この完全直方体の問題は、一種のディオファントス問題、に帰着できるんだぜ。ディオプロサウルス？恐竜の名前みたいね。ディオプロサウルスじゃなくてディオファントスな。てかなんでそんな恐竜の名前知ってるんだ？ディオファントスは200年頃に活躍したエジプトの数学者なんだ。大数学の父、とも呼ばれる偉大な人物なんだぜ。大数学？聞いたことある気がするわ。すごく平たく言えば、文字を用いて方程式の解法などを研究する数学の一分野だな。現在では大数学の守備範囲はかなり広がっているが、ディオファントスの時代を理解するためには、方程式などを扱う学問だと考えてくれれば OK だぜ。なるほどね。じゃあディオファントス問題っていうのは、方程式か何かを研究する問題なのかしら？その通りだ、霊夢。ディオファントス問題っていうのは、ある方程式を満たす整数解や有理数解を求める問題のことなんだぜ。ある方程式を満たす整数解や有理数解？今のところ何のことだかさっぱりだわ。まあまあ、落ち着いて聞いてくれ。例えば x プラス y イコール5、という方程式について考えてみよう。この時、この方程式を満たす x、y の組み合わせは、どんなものがある？例えば、x、y イコール2、3とかかしら？その通りだ。その他、x、y イコール1、4や x、y イコール4、5なんかも整数解だな。ちなみに整数は負の数を含むから、x, y イコールマイナス2、7や、x, y イコール50、マイナス45なんかも整数解になるんだぜ。なるほどね、わかってきたわ。
有理数解の場合は、x y イコール3分の1、3分の14とか、x y イコール 6.5、マイナス 1.5 などが解になるぞ。方程式を満たす整数や有理数の組み合わせを見つけるだけなのね。これなら私にも解けそうだわ。確かにこれなら中学生でも解けそうだよな。でも、完全直方体って図形の問題だよね。方程式の解を求める問題と完全直方体の問題、どんな関係があるのかしら？確かにそこは疑問に思うよな。実は完全直方体の問題は、方程式の問題として扱うことができるんだ。どういうことかしら？順を追って説明しよう。まず、直方体の赤色の面についてだが、A、B、D の関係ってどう表せる？三平方の定理かしら？ D が斜辺だから、A の2乗プラス B の2乗イコール D の2乗だよね？その通りだ。残った2つの面についても、A の2乗プラス C の2乗イコール E の2乗、B の2乗プラス C の2乗イコール F の2乗、が成り立つぞ。また、空間対角線 G については、A の2乗プラス B の2乗プラス C の2乗イコール G の2乗の式で表せるんだ。どうしてそんな式で表せるのかしら？わかりやすいように、この青い面で切って考えよう。まず赤の三角形を考えると、F の2乗イコール B の2乗プラス C の2乗だよな。また、青い三角形では、A の2乗プラス F の2乗イコール G の2乗になるはずだ。この式にさっきのシャープの式 F の2乗イコール B の2乗プラス C の2乗を当てはめると、A の2乗プラス B マイナス2プラス C の2乗イコール G の2乗の式が導けるわけだな。つまり直方体の空間対角線の2乗は、3辺それぞれの2乗の和で求められるんだ。なるほど、そういうことだったのね。ここまで理解したわ。以上をまとめると、完全直方体の問題って、実は、A の2乗プラス B の2乗イコール D の2乗、A の2乗プラス C の2乗イコール E の2乗、B の2乗プラス C の2乗イコール F の2乗、A の2乗プラス B マイナス2プラス C の2乗イコール G の2乗、の4つの方程式の、自然数解を求める問題、とも言えるわけだ。なるほど、だからディオファントス問題というわけね。そういうことだな。方程式だけ見ると、私でも解けそうなくらい簡単そうに見えるわ。それなのに300年以上も未解決だなんて、とっても驚きね。そうなんだ、一見シンプルなのに実際は超難問なのが、この問題の面白いところだよな。ディオファントス問題には、完全直方体の問題以外にも、一見単純だが難解な問題がたくさんあるんだぜ。例えばフェルマーの最終定理もディオファントス問題の一種だ。お、フェルマーの最終定理はこのチャンネルでも何度か解説してくれてたわよね。どんな定理だったっけ？3以上の整数 N について、A の N 乗プラス B の N 乗イコール C の N 乗を満たす、整数 A、B、C は存在しないっていう定理だな。1637年にフランスの数学者ピエール・ド・フェルマーが提唱したんだ。これも見た目はとってもシンプルね。まだ解決されていないんだっけ？いや、1994年にアンドリュー・ワイルズと、リチャード・テイラーっていう二人の数学者が証明したんだ。解決されたのはすごく最近の話なのね。そうなんだ。フェルマーによる提唱が1637年だから、この問題も350年近く未解決だったということだな。ということは、提唱から300年経った完全直方体問題も、そろそろ解決される日が来るのかしら？そうかもしれないな。それなら、私もこの問題に挑戦してみようかしら。方程式だけ見たら、なんだか解けそうな気がしてきたし。ああ、そうだな。とりあえず最小辺が25兆、立体対角線が9000兆より大きいから。まずはこれ以上大きい数の組み合わせで三平方の定理を計算してみるといいと思うぞ。ああ、想像しただけで気が遠くなるわね。そんなの私には無理だわ。羊羹をまっすぐ切って完全直方体を作ることに専念します。その方がいいかもしれないな。ということで今回は、完全直方体の問題についての解説をやってきたぜ。一見シンプルな問題なのに、300年以上も解決されていない問題の奥深さを知れて、とても面白かったわ。直方体は日常生活のいろんなところで目にするけど、辺や対角線の長さが自然数かどうかなんて考えたこともなかったわ。普通はそうだよな、霊夢。日常の中にも、数学の難問が潜んでいるものなんだぜ。図形の問題なのに、方程式の問題として扱えることも驚きだったわ。そうだよな、図形と方程式は別々の単元で学ぶけど、数学的には密接なつながりがあるんだ。完全直方体の問題、今後の進展が楽しみね。オイラはこたつの中で羊羹を切りながら、その日が来るのを待とうと思います。オイラーだけにね。皆さん地獄の空気でさようなら。この動画を見て、完全直方体問題に挑戦しようと思った方は、ぜひチャンネル登録お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。